はようございます。おはようございます。今日は11月の28日です。はい、やってきました。はい、決戦のパワープレイチャレンジ。はい、コンディションは霧です。なかなかもやってるね。なかなかもやってます。どうぞ。いっぱい見返してた。いろんなイメトレしてた昨日。うんうんうん、あのアプローチ練習したやつとか、うん、練習場行ったやつとか、うんうん、いろいろ見て、あ、そうだ、私こういうミス出るなとか、うん、あ、こういうの意識しなきゃなと、うんうん、基本はやっぱ左足下がりが苦手、うん、全体的に、はいはい、すくっちゃうから、うん、今掘っちゃうから掘り掘りね。その時にやっぱりミスが出る、掘っちゃう、うん、あとやっぱチャンスの時に強くパター打って、うん、そうだね、そう3パットとかしちゃうんだよね。バーディーを取りに行こうとしてて、うんうん、だからそこをパーで気持ちを抑えていかなきゃな、うんうん、はいはいはい、どうですか。はい、丸の内初めてなので、うん、ちょっとここ狙ってった方がいいよとかそういうなんかアドバイスはちょっと難しい、うん、戦略をね頭で考えてやらないといけないなっていうのと、でも昨日ちょっとねあのゆっこがここで100切りしたリンゴルフの YouTube をちょっと見て、うんうん、ちょっと予習じゃないけど見といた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 。そう、あのなんかコースとかよりもなんかゆっこの初々しさに、うん、見入っちゃって全然コースが入ってこなかった。初々しいよね、うん、なんか全然違うね、うん、なんかね可愛いと思っちゃった、ね、うん、でゆっこちゃんとか呼んでるし、あ、そう、うん、ゆっこちゃんゆっこちゃんとか、なんか新鮮だった。おはようございます、ゆっこちゃんです。よろしくお願いします。女子の100切り今日もやりたいと思います。はい。おお、いいね、ナイスショー、バッチリ完璧ですっていうね、コースが入ってこなかったっていう結果になっちゃったけど結果、うん、まあでも頑張ります。最後まで諦めずに、うんうんうん、サポートしていきたいと思います。はい、今日よろしくお願いします。お願いします。見えない何も見えないすごく見えない、すごく見えないよ、すごく見えないね。どうしよう、まあ、覚えてるのはドックレック。そうだよね、まあ、あの電子版があるから、カードに。そうだね、それを見ながら、カードの電子版見ながら。でもきついのはやっぱこう、これが分かんなくて打てなくなるんだよね、うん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 、見えない、ピンが見えない。うん、左ドッグ。こいてこうはないな。間のとこ探そう、ちゃんと浅いって。間ゾーン。手元、手元がね、行きやすいからね。うん、手元。ちょっと固まんないで。うん。ロングホール。うん。ロングスタート。いけるね。うん、こう、はい、お願いします。お願いします。頑張って。はい、頑張るしかない。気持ちを強く、気持ちを強く。まあロングだから、うん、一番やっちゃいけないのは右のバンカーとかね。そうだね、うん、セカンドは普通にどこからでもバンカー以外だったらミスなく狙っていけるから、はい、バンカーを避けるような、右のバンカーを避ける、楽に行きましょう。右のバンカー避けすぎた、うん、大丈夫大丈夫。左ね、左の、あの傾斜の方ちょっとカチカチです、体がですよ。もっとどうしました、ゆるくゆるく気持ちよくテイクバック引けてない感じ、引けてない感じ。あ、でもまあやっぱ あったバンカーと同じぐらいの距離出るから左でまあよしとしようよ。そうでもない、大丈夫、最悪なミスではなかったから、うん、よしとしよう。ピンがね、11奥右、真ん中奥ちゃんと、じゃあ4、4持ってきます。うん、4、4。みなさん、ラウンドしないとか、この場所来たことないでしょ。ない、初。そうだよね、初めて初めてリサちゃんをラウンドさせないこっち側だったから私。あ、そっか、そうそう、プレー側、プレイヤー側だったから。え、誰か、お父さんとか、お父さんとかコーチとかはなんかこういうベンチコート着て
っていうのを やらせたけど、こっち側に立ったのはちょっと初。そっか、うん、わっ、りささん、はい、壁がそり立ってる。あのバンカーまでさ、向かっても、はい、あ、奥の196、じゃあそれ、そこにバンカーに入んないクラブ持って、あのバンカー方向に持ってくれば、これウッドでも平気かな。ちょっと構えてみよう。気持ち悪かったら、まあ、無理しなくてもいいから、ユーティリティでも全然いいと思う、まあ、短く持って平気、うん、いけそう、軽くでいい、全然、うん、上がった、上がりました、うん、大丈夫、はい、緊張する。なんで、なんかテストを受けてるみたい。なんかさ、ウェティー、いつもそうなんだ、試合とかもそうなんだけど、普段気にならないこと気になるんだよ、ウェッティってどうでもいいじゃん。そうだね、たくさん、うん、ピン狙わない方がいいかな。うん、まあピンの真ん中、うん、霊気の方、そうだね、うん、霊気とピンの間ぐらい、はい、もうしっかりなんか決めて打った方がいい。そうだよね、うん、ぼやっとさせないで。あ、右向いてる、うん、あ、ちょっと出たね。そうだね、今日ちょっと右向くね。今日右向いてるね、うん、これ結構ここがやっぱ見てみて、ここ立つか、はい、あの飛んでった方向向いてる、ま、うん、っすぐ右向いてる。もうちょっとこれくらいか。そうだね、まあでも向き通り飛んでってるから、はい、ちょっととしてはそんな、まあパターで頑張る、うん、しっかり打った方がいいかもね、はい、返しを考えて、返しを考えて、うん、あのマンホールのちょっと左通しぐらい、そうですね、このスプリンクラー左で、はい、過ぎた、跳ねた、めっちゃ。なんかでも最後あんま切れなかったから、うん、この辺そうだね、いっぱいぐらい、いっぱいでいいから、いっぱいの方がいいから、そこぐらいでもいいと思う、特でもいいかな、スライス強気に行くんだったら多分もうちょっとだよね、うん、そうだね、ちょっと外した方がいい、ちょっと慎重にやろう、苦しい苦しい朝一、緊張します、ボギーボギー、暗い、本当それ、でも試合で本当こういう感じになる、こういう感じ、うん、朝一とかカチカチで、うん、トップがまずどこにあるか分かんないし、うん、自分でトップの位置が、トップの位置分かんなくて、あれあれっていう間に3ホールぐらい終わってて、もう一回ファイブこういう感じからゴルフが始まる、ここ右広いから、うん、そうね、ここから右、右がいいね、いや、かいいよね、霧でレーザーがつきません、うん、いいとこ、はい、あ、右出た、やばくない、
なんか不思議な音がしたぞ。これはまずいかも。ちょっと暫定。カサカサ。右行くってことはどう？そうそうそう。こっちがない。うん。全然見えない。うん、あの太陽の方向。太陽の方。どんな方向？でもフェアウェイ右サイドとかかな。まずい。一球目を探すぞ。いや。いやだ。体がいやだ。嫌がってる。右向く、右向いてる、うん、やばいやばいよ。めっちゃ緊張してる。なんで？分かった。頑張って。頑張る。もうそんな緊張じゃないから。どうしよう。右肩が下がっちゃう。今のはそうだね、完全に、うんうん、ないね。今楽に触れたんじゃない？うん、うんうん、すごい出すってなんかちょっと楽になったから。つらい。え、なんだ？どうした？3打目、4打目、次5打目。下りのフック。うん、下りフック。うん、いいとこ向いてる。でもこれが本当に、でもそう、そうだった。私もさ、メンバーとかでさ、こんなとこ行ったことないんだけどっていうとこ行くから、ね、ここどこ、ね、みたいな。ここどこ、何、えみたいな。ここからのこのゴルフ場見たことないんだけどっていう。そうそうそう。もうさ、練習ラウンドのメモとかいらなくないっていうぐらいのとこ行くから、ね、じゃあさっきの感じで半分、はい、半分スイングでね、うん、ハーフショットぐらい。そうそうそう、バックに行く、このぐらいでいい。ポール狙いでいいです。ポール狙いね、うん、そうだね。ポール半分、フェアウェイだから気にしないで。はい。
のブラスボヤージュ右奥、はい、8と7持ってきてみた。うん、7の方が軽く打てる。そうだね、ね、もうさ、軽くできる。うん、ちょっと短く持ってもいいし。はい、短く持とう。うん、大きいクラブ持ってる。これはもうピン狙ってっちゃっていいよ。うん、心さん、体が全然動いてないです。なんかもう手だけで、すごい手だけでみたいな感じ。やばい、回んない。体を、そうそうそう、体回してこ、体回してこ。事件性はやばいけど、どうしよう。なんか違う人が体の中に入ってるみたいなんですけど。力抜くと、ね、やばい、なんか全然なんか動かない。試合の時とかミットとかさ、うん、どういう感じ、同じメンタル今、うん、同じような感じ。でもなんか怖くなると今みたいになる、うん、あのもうどうでもいいやと思ってやると、うん、変わるんだけど、うん、なんかこうミスしないようにしなくちゃじゃないけど、うんうんうん、で思っちゃう、寄せなくちゃとか、うん、乗せなくちゃとか、うんうん、もうどう今みたいになる、うんうんうん、なんかお祓いとか行って。私もなんかそういう人してたら今連れてきたい。手だ、なんか関節が何も、わかるわかる、なんかあの、うん、関節は、関節はまってないって感じね。そう、関節がふわふわしてるというかね、ふわふわしてるまんまだね。なんだろう、すっごいところにピン切ってあるね。うん、細くしよう。え、なんかもう顔がいつもよりもなんかロボットみたいな、いいみたいな。28。はい、様子おかしいよ。様子おかしい、おかしいおかしい。なんか自分でも、うん、よかった、心がここにない。あんま高く上げすぎない。で、もう一回28 28。スライスで合ってる、合ってる合ってる。あー、そんないかない、ちょっと待っちゃったね。ちょっと思ったより浮いちゃった。ちょっとスライス、うん、ちょっとスライス。こう、こっち来ると下りに見える、ね、うん、こっち来るとそうでもないんだけど、最後下り、うん、うん、はい、縁ぐらい、縁、改善策としては、はい、まず、うん、まあ、一個一個にいちいちへこまないってことだね。はい、そうですね。もう打って、もう出ちゃった球はもうしょうがないから、ないから切り替えて、次のショットに向かってくる。うん、出たらそれはしょうがないから対応する。そうそうそう。18番までへこんでたら多分帰り、帰れないよ。短いけど短く感じないでしょ。短いってことはそんな頑張って振らなくてもいいんだよ、ね、さっきのファーストップぐらいでね、うん、頑張って距離出そうっていうのはまず排除していいと思う、はい、まあ、ポールの方向だったら全然 OK、 大丈夫だよね。あっちのバンカーと、うん、こっちのバンカー、左のバンカーに入ったとしたら今度左のバンカー越えのグリーンになる。左のバンカーに入っちゃったとしたら今度グリーン狙うのにまたバンカーがあるから右の方、まあ、右だね。でもそこを探すよりも打ってく方向だけを見た方がいい。あのくぼみの方、そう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 、
バンカーよりのくぼみの方、うん、あの どこがダメだなって思うんじゃなくて、あそこに打ってこうって思った方がいい、そこに振っていける、はい、すぐ飛んだ。うん、飛んだ。うん、ポール方向行ってると思う。ちょっと入れ見えない。ちょっとだけ後ろ向くようにして。ここが動かない。うんうんうん。へこまない。もう打ったから次を考える。うん、次次。こうなって。やりたくなってきちゃった。そうだよね。次からやろうじゃん。55ヤード自分の中の、うん、今日は意外にグリーン走る。ちょっと大きいけど、ちょっと大きいけど止まった、うん、左に3オン、はい、3オン、はい、はい、あーやっと乗った3オン、やっとパーオンしたよ。ちょっとここからでもいい、スタートそれダメでしょ修正入ります。午前中スイングの修正、パーオンとか、パーオンじゃないや、パープレー頑張って諦めずにやりますが、ちょっと問題がいっぱい、体に問題がいっぱい頑張ろう。ブック、あ、でもこっちから見ると上りに見える、不思議。こっちが上がってるだけか。そうだね、そんな上り下りがないか、はい、カップ周りだけかな。カップ周りのフック、うん支えになる、うん、よし、やります。辛い一人でゴルフできないこの状態で5番、4番ホールまで終わりましたけど、はい、どうですか。胸の面が前に向いたまま、うん、って振ってる感じ。手だけで振ってるって感じで、なんかカチカチ、うん、体が、うん、で、うん、今ちょっとだけフワンとはなってきた。さ、最後にちょっとこっちに引っかかった分、うんうん、ま、朝ずっとこれだったから、うんうん、なんだろう、でも本当になんでこうなるんだろうって感じなの。うん、わかるよ、とてもよくわかる。それをよく今日は取れたな、ジェンさんは。とてもよくわかる。結構あんまないぐらいひどい。そうね、うん、でもこれが本当になる試合中にね、うんうん、リアルな感じだよね、うん、やっぱりこういうプレッシャーをかけるとこういうことになるんだなっていうのはよく分かった、うんうんうん、もうどれだけメンタルスポーツかってことだよ ね、あの練習とか そういうんじゃないものね。そういうんじゃない、うん、どんだけ練習してもここを乗り越えるには、うん、心の強さを持つしかない、うんうん、なんか私がね試合中朝緊張とかするじゃんやっぱ、うん、最初はあもう緊張すごいしてる、どうしよう、うん、やばい、うんうん、どうしよう、めっちゃ緊張してるっていう風に思ってたんだけど、なんか途中からあ緊張してる、うん、これはいい緊張だっていう、なんか変に切り替えてる、あ緊張してる自分、あいい形で臨めてるみたいな。でお水飲んだり、とにかくなんか お水飲んだりとかしてた。とにかくちょこちょここまめにお水飲んだりとか、うん、水分取ったりとか、あとなんかどうにもこうにも気分変わらないときはガム噛んだりとか、うん、チョコ食べたりとか、ね、そうそうそう。でもなんかねチョコレートはなんかこれを結構深くなっちゃうんだけど、うん、チョコレートってその集中力とか、うん、まあ、こうブンって上がるんだけど、あ落ちる、落ちるのがまたグンって下がるから、集中を切らしたくない16番ホールぐらい食べるといいよって教えてもらった。
あそこは最後まで持つみたいな。そうそうそう、ここぞっていう、もう終わりがけでさ、ちょっともう疲れてきてるじゃん、うん、そういう時にチョコレートを食べると集中力が切れてきたところも保てるよっていうのを教えてもらった。食べるタイミングを教えてもらった時、なんかちょっと楽になってきたよ。一緒に回るってなっただけで不思議だね。しかもさ、誰が見てるわけでもないんだよ今の状態って。そうよ、ビデオ回ってるだけなのに、これがみんなにこの後見られるって思うとさらされるって思うとね、さーみたいな頑張って取り返さなくちゃっていう2ホール目の OB。 そうだね、ああなるんだよね。こう不思議なスポーツ、骨格にやろう。はいよろしくお願いします。お願いします。始まりました。はい、ないしょー。あれどうしました？わからない。もうやだ、やだ、巻き戻し。巻き戻し。いいじゃん。あれめっちゃいいよ。いいじゃん、今。あ、ちょっと本当に意味わかんない。寝てたよ。お願いします。お願いします。大丈夫だと思う。急に変わったよ。辛いね。辛いね、この変わりよう。変わりように辛い。呪縛が解けました。気持ちがね、ちょっと楽になった感じね。メンタルスポーツなんだよね。なんかさ、リンゴルフオープンとかでもさ、ちゃんがカメラ持ってきた瞬間にさ、うん、皆さんさ、バタバタさ今までそんなショット打ってましたっけっていうショット打ったりとかさ、あ、言ってたよね、この間も。そうそう、今まですごい良かったんだけど、あれみたいな。やっぱもう気持ちで、あ、カメラ来てる、心ちゃん来ちゃった、あ、どうしよう、ちゃんとやんなきゃみたいな。いいショット打ってたらいいなとかやっぱ思うしね。そうそうそう、なんかそんなカメラで撮られることもなかなかないだろうし。そうそうそう、150なんだけど、ピンがマイナス68。嫌な予感するから何本か持ってきます。134。はい、1番。これはもうピンでいいかな。うん、全然いいね。あー、ストップ。うん、グリーン手前134。うん、体動いてないので7番で行きます。手前、それでもだね。体が寝てますから。これもあんま別に上げようとしなくて、うん、いい、良い。15歩分。ちょっとスライス。うん、ちょいスライス。左足体重。うん。で、クラブ短く持つ。全力のスケートだね。全力。こうなってくると。
助っ人になっちゃった。乗った瞬間も乗ってたもん。もう吸い込まれた。あ、そう。そういうことありそう。ちょっと慎重に。ナイス。はい。やった。よし、耐えたぞ。やばいね。左に引っ掛け、ちょっと手前に右に置いたけど入れちゃった。バーディー、ミスミスバーディー、ミスミスダボみたいなさ、なんかもうさ、やっぱそこだよね。もうさ、ミスしたものはさ、今のとかさ、もう乗らなかったからまあしょうがないから次。しっかりやればいいやみたいな。全然気にもしてない。気にもしてない。あ、ちょっとブズっちゃった。ああまあいっか。ああ予選をみたいな。でもなんかやっぱさ、あーそこのバンカーだけは入れたくなかったとかあるじゃん。ある。そういうのはやっぱさ気持ちがちょっと落ちたりとかするけど、まあ、あの辺だったらまあ別に入れるか。ここにあるし。